はいどうも、地獄の追いガチャ動画、交互期待、ミソです。はい、本日はですね、沢渡しおりちゃんを逃走学園で使ってみたいと思います。結構コメント欄等でね、逃走で使えるんですかってご意見いただいておりましたので、早速実践していきたいと思います。今回使用するデッキがこちら。演武、追憶レイリー、義勇さん、炭治郎、諏訪のしおりということで、6条件のビート、パワー、総力、守備、補給106の打撃4枚、走塁3枚の筋力、走塁、練習改革編成となっております。はい。逃走も非常に進化しましたね。これはもう査定名申し分ないといったところなんですが、注意点がございまして、沢渡しおりちゃん、なんと高校固有キャラ扱いではございません。なので、筋力ハゲタカが欠けてしまうといった感じですね。はい、まあ、かけてしまうんですけども、まあ、その分のね、査定は賄えると思いますんでね、早速久々の逃走を楽しんでいきたいと思います。はい、で今回は天才万能パワードリンク招き猫持ち込みでやっていきたいと思います。初期値こんな感じですね。で天丸がつくまでおそらくカットしてると思いますんで、よろしくお願いいたします。さあ初手はここは一応メンタルにしとこうと思うけど、まあそれでいいかな。スワノが自己紹介回復あるからね。さあ早くも天才覚醒して、久々に天才全然持ち込んでなかったからね、ついてくれてもいいんじゃないでしょうか。はい、おお来ました。マジで来た、マジで来た、やべえ。やっぱね、もうアイテム枠追加が来てくれたおかげで、この配布アイテムプラス招き猫というね、形を取りながら天才持ち込んでいけますんで、これはちょっと、結果出したいな。頑張っていこう。よし。いきなり天丸になってしまった。逃走のシステムもね、思い出しながらやっていきたいと思います。いやー、これどうしようかな。評価低いキャラは早めに上げていきたいよね。相手のちょっと肩練習にしようかな。体力消費量が少ない練習をチョイスで、スワノで回復ですね。ここ演武の自己紹介来てればやる気が上がって取り返せたんですけどね。まあでも結果この肩練習でいいか。ラブファンもついでにいかがでしょうか。何かやる気上がって、これは選択肢どっちでも OK ですね。気分屋が5になるんですけども、どっちでも OK です。オッケー、これでね、まあ高校のランダムコツ等で気分屋もらなくなるのもいいですよね。さあ早速スワノ取り返していきましょう。肩練習か。さっきちょっと肩でポイント入れといたからちょっと多めにもらいますね。ナイス。さあでこのコンボなんですけども、まあ、ちょっと経験で取っていこうかな。これがあるから、もしかしたら休むかもしれません。メンタル練習が渋かったら休もうかな。あ、そうでもないな。炭治郎いてくれてる。ただ取られる可能性がワンチャンあるんだよね。175か。そうか、天才覚醒してるから結構初期値が強いんですわ。どうしたもんかね。まあメンタルで取られても、まあそんなに痛手ではないから取り返せばいいか。ラブパが欲しいです。お願いします。あ、怖いか。捕獲早い、ナイス。連打、悪くないよ。こっからマジラブパを引いていきたい。微妙。微妙っすね。ラブパ狙うなら守備か。来い！オッケー、ナイス。そして、思い出の日常。かわいそう。このラブパーでかいよ。肩、走塁、筋力、打撃。いやー。まあ、一体ずつしかいないならメンタルでもいいんだよな。ちょっと微妙ですね。まあ、守備が最大値だけど、怪我したらバカらしいしな。メンタルいくか。OK、体力戻して、やる気は奪われて、演武が勝って、回復イベントだったけどね。ポイントもらって、ちょっとあんまキャラが固まってくれないっすね。
レイリー評価低いからレイリー上げていこうかな。OK。ホットレートのタイミング、まあ、やる気があったからよしとしましょうか。イベントはガンガン来ますね。そう、恐れいい練習。OK、OK。このやっぱラブパリいかに体力キープするかですよね、闘争は。おお、打撃。ダブルではないけど、まあまあ、守備もいいんだけどな。守備もいい練習なんだけど、ここは経験って取っていこうかな。セクリー頭の転校生は威嚇を引いていきたいね。で、ここは盗塁骨でいいかな。もらって、結構ラブパリなかった。うわ、これも回復イベントなんだけどな。冷静もらって評価下げちゃうのは痛手ではあるんだけど、うーん、順位どんな感じ。あ、9位か。9位なら全然勝負挑まれる可能性ありますね。あ、難しいところだな。レイリーびっくりしてるからすげえ踏みたいんだけど、奪われたらどうしようもないんですよ。難しいね。ここは守備かな。ラブパまた引いて、ラブパ引いたなら上でいいかな。回復イベントガンガン吸収されるな。タックなし。炭治郎からワンチャン取れるが、ああ、走塁強いな。最終ターンはね、挑まれない理論、私の中でありますんで、ここは踏んじゃおうかな。よし。お、まあまあ強いね。投手キャラが多い。これは期待したいぞ。2000点。こんなもんだったっけ？闘争の経験値の目安、全然覚えてないんだけど。さあ、来い。いいキャラ来てくれ。おお、いいんじゃない。精霊忍耐。しかも全財来たの熱いね。しかも女性キャラがしおりちゃんとレイリーいますから、でこの2人含めて4体ですね。全然いいんじゃない。これは OK。 まあ忍耐来たのがまずでかいっすね。で、水木はそこそこ持ってんだよな。取りたさあるよね。取れば一気に。練習もね、悪くないんだよな。レイリーを上げるって意味では、うわー、闘争難しいな。これ取ろっかな。取るわ。ちょっとまずは、1チーム出そう。で、よくまあまあよ。走塁でも来てくれて。やっぱタックボーナスすげえ強く感じるね。160% なんかやばい気がするわ。語彙力がやばいけど、すでに。ここ。あんた製造機も早めにもらいたいっすよね。さあ、ラブパ。これか。ラブパー。うお、熱っ。それは最高。最近なんか、私の動画に博士が出てくる確率、すげえ高い気がする。まあ、エビルの時もそうなんですけど。ああ、これ、全財も強そうだな。強いね。全財強いね。ただ、筋力がすげえいい練習なんだよな。これ、いい練習だわ。宮田とマチちゃんいるから、すごい、この姉妹タックですね。なんなら走塁も悪くないんだよな。うわー、なんかこんな闘争って強かったっけって思うくらい、一つ一つの練習力が高いっすね。よしよ。ラブパー。それは、あー、水木、取っちゃったからね。タイブしちゃうかも。タイブする前にアンダー製造機だけ欲しいけど。打撃か。
勝った守備。あーこのターン激渋か。モブいないか、強いモブいないか。全財上げに行くくらいだったらそれか筋力いくか、どっちにしようかな。印象より筋力な気がすんだよね、このデッキ編成だったら。あでも今さっき筋力タック組んだのか。あー難しい。まあこっちにしようか。全集中で打撃来ない、エンブ取れる。うーんマチちゃん強、マチちゃん強いな。これマチちゃんだね。陶器をいただいていきますよ。怪我っこっちゃって、練習改革が刺さっていく。いいタイミング、体力あるとも来てくるのはありがたいね。よくまさかの負けてて演武が取れる。義勇さんもとく、義勇さんうまいんじゃない。あうまくねえよ、相当にうまくなかった。いやまちおりちゃん強いな。これ抜けるっしょ。あと4ポイント、パワー上げれば抜けそうだけどな。ここのね何取るかってところもちゃんと覚えなきゃいけないんですよね。パワー A、 パワー A でどう。154、あと3か、あと3。難しいな。多分キャマルでギリいけるかって感じか。キャマルと内アンダーでどうかな、ちょっとわかんねえんだよな。どうだ、あと1、あと1。総力 A とかないかな。どうだ、あー下がっちゃった。あーじゃあ諦めるしかないな。義勇さんから吸っておくのもありだな。345、まあクリスマス近いから演武でもいいんだよね。演武でいっか。さあ回復入って、ほらでかいタックも欲しいんだよな。しおりちゃん無事なんだかんだ取れますと。オッケー、これはいただきんかでしょ。うまし、お最終打席のコツきたね。やる気おいしいです。全財取れて打撃やべ。これは全財か。お前悪くないけどな奥田、ただ全財か。ちょっとアンダ製造機のことも考えておきたいんだよな。ラインドライバー取っていいや。最終打席よし。まあなんかコツコツタックは引けてないけど経験点はそこそこ取れてるって感じかな。第一かも小吉勝った。走塁水木筋力レイリー強そう、クソ強い、クソ強いな。強いどころじゃない、クソ強いわ。こんな感じ。ああそうか、印象ポイントはそんな入らないのか。
あ、まあいいんじゃないですか。引退も刺さって、でここは今回はカンパの方を取りたいと思います。ギウさん2回目だな。ちょっとあと製造機怖いな。からのマッチ、炭治郎、しおりちゃん、レイリー、いいね。ここはメンタルかな。700超えるのであれば、そうだな。そしたら、4番とか取っといて。よし。ああ、しおりちゃんこれか。冷静骨もらえるんですけど、まあ、ここはされちゃっていいか。古いな。マジ、義勇さんだわ、これ。義勇さんがキーマンだな。打撃。うわーって言ってたら来たよ、アンダー製造機。どうしたもんかな。ふー、アンダー製造機行くか。あれだね。メンタル行くからね。ちょ、逃走のイベントを調べようか。はい、ということでね、ちょっとまあここは義勇さんケアで炭治郎に行きたいと思います。はい、ここが難しいんだよね、本当に。かぶったらおしまいなんだよね。かぶったらおしまいなんで、ここは妥協です。これでいいかな。 OK、 マジ早めに来て。ここに来てもいいよ。はい、この後に、うわ、コーナー1回じゃあやってたわ、じゃあ行ってたわ。レイリー、レイリーいいんじゃない。うん、そこそこ。今敏捷欲しいから取っちゃおうか。オッケーです。まあいいんじゃないかな、結構。あー、水木ちゃん行っちゃった。水木ちゃんが行ってしまわれた。1万点超えていく。1万点超えはね、あ、どうだったっけな、覚えてねえな。良かったのか悪かったのか。さあ、この転校生は微妙。忍耐もういらないんだよな。あー、どうしようこれ。いや、混沌取れねえしな。本当に取れないしな。本当に渋いじゃん。サイガと天城しかないか。天城メンタルってのかな。まあ行きましょうか。結局経験点プラス系がそのあと一個もないからね。しおりちゃんだからタックを引いていかないとまずいんですよ。失速する流れなんですよ。ここはでもしおりちゃん行くしかないか。カンパ。まあ4人タックとかに期待していきましょう。これ本塁生還ですね。で回復、打球の B、 演武、天城、レイリー、成田、シュバリエ。天城が美味しいっちゃ美味しいけど、そんな強くないならタック踏んでもいいな。肩炭治郎ありだね、これ。よいしょ。
やる気アップしてやめて、まあ万能パドリンクあるんですけどね。これがしおりちゃんの強いところでございます。打撃でしおりちゃんか。現在どんなもん。まあまあだな。まあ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 敏将ね。やっぱ大ヒット青はいっかな。これやったらちょっと転校生渋かったんで育成していきます。義勇さんナイス。で義勇さん来てほしいんだよな。あとうわめちゃめちゃ人いる。めちゃめちゃ人いるけどそんな強くねえんだよな。なんならメンタルが一番強いか。まあここも入れでいいでしょう。5人に経験点入るんだったらありじゃない。これやる気がね、やる気がこれ裏でなくなってるからもうちょっと強くできたと思うんだけど。オートレートやる気アップだね。よし、Q さん来た。OK、これであんた成績かぶりなくなって、走塁全財。炭治郎しおりちゃん天城。まあどこもそこそこって感じか。打撃かな取っといて打撃いこうか。精霊とか引けるだけで全然強いんだけどね。オートレート3回目。よし、演武が2回目。サイガ、ギユさん、しおり、ぜんざい。まあ、これはギユさんかな。サイガも悪くないけどね。まあ、敏将入れていこうか。本塁生還。まあ、バーストもどうせ取るしな。からの筋力打撃キリル。キリルいつもなら取れるんだけどな。メンタル演武はどうなの。あ、宮田強いね。宮田がまさかのそこそこ強いからここは筋力もらっていこうか。ただ筋力でさばけるやつがそんなにないか。ハイストレートか。こんな感じでいいか。627。まあセーフか。技術精神だな。やっぱ大気タックだよね。大気タックを引けてないからこの余り方になってると思うんだけど。負けた負けたって言ってた。大気タック来てくれ。あーでもまたセーフ来たね。よしよしよし、ここはもらっていこう。取ったよね。 OK。 さあラブパンを欲しいよ。ないか。おお、ただいいタイミングで来るね。まあ、これは上で内野ダウンですね。よし、からの炭治郎、守備災賀。守備災賀が悪くなさそう。あ、炭治郎結構強いね。炭治郎が育ってる。ただ炭治郎はできれば大気守備でいきたいからここは災賀だな。ちるち早いね。でオートレートも早い。打撃お願いします。来ないか。ただ炭治郎はいいとこにいたね。これはいい感じに取れるぞ。よし、
まあこれセクヤの鉄鋼接しだいだな本当に。守備しおりメンタルもきついんだよね。筋力打撃、うお、ここで来たか、でかい、ナイス。これ引ければね本当に解決なんで、闘争は大剣練習レベル1だもんね。そりゃハマってない感じに見えちゃうよね。はい、全部頑張った。さあからの筋力、走塁、肩、守備、メンタル、塩分、いいよ、多分いいはず。 OKOK、 守備あげようか。てか補給もまだでした、ね、よし、最後の大気タックで結構救われたな。これでどんなもんでしょうか。17741、あーまあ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 、3万点は見えてきてると思います。からのよし、うーん孤児が見えてよしだったけど、あー混沌いるかどうかだな。これ落合持ってる経験点は素晴らしいんですけど、いやー今更ロディ、いやでもロディも悪くないっちゃ悪くないか。これに行くか。さあ逆襲の時、メンタル義勇、これでもどこ行っても強そう。筋力、走塁、うん、守備がほ強いな。守備行きましょうか。流し、さよなら、満塁、鶴瓶、破り、この辺ようやく取れるね、技術が入ったから。でオートレートがただなくなってしまってる。で回復アイテムも万能パワードリンクしかないから、そこがどうなるかだね。筋力、打撃、あーギウさん超強いな。肩もめちゃくちゃいい。まあ肩かな。まあベストは筋力でいく感じだけどね。どっかで休まないのだとなって思ったけど回復、よし。このイベントがめっちゃ回復イベントに見えるんだけどね。肩、甘ぎ、うわ何それそのタックやばいな、そのタックやばいね。これ義勇さんが最強キャラになるな。踏んでいいんだけど回収できるかなんだよな問題は。回収しきれれば強いけどね。あーここラブパ惜しかったな、めっちゃ惜しかった。からの筋力、打撃、肩、義勇、絶対強い、これは絶対強い、うん、これでいいや。回復してゴリ寄せ、甘ぎ、一旦メンタル欲しいね。ロディ悪くないんじゃない。打撃、うわー、まあただこういうキャラのダブルタックだから、ここは一旦ロディロー。そうこっからのメンタル練習マジ大事なんだよね。思い出してきた。おぎゅうさん来た。これラッシュがかかる感じいいっすよね、闘争の最後。全体強いな、炭治郎も強い。まあ体力キープすんならぎゅうさんだよな。
ここは上限突破しちゃいましょう。OK、 うまくタイロキープして、あ、レイリーまだだったか。これ何回目？2回目。ちょっと地味に怪しいんだけど、全然イベント来てないと思ったらそういう感じ。走塁演武、筋力炭治郎、筋力強いんじゃない。ゲイ素晴らしい。いや走塁も強いな。いやー強い練習盛りだくさんですね。筋力の方取っておいた方がいいかなってなると、必須系は何だろうな。広角打法を取れてないのか。初球か。登り竜もそうだね。こうで肩か。よし。今日初めて999見た気がする。ボディにマチちゃん、マチちゃんじゃねえや、しおりちゃん間違えるのよくないな。打撃全財、まあそこそこ。走塁、肩、守備、メンタル、まあ守備かな。体力これ持たないよな。542、まあこっちがいいか。タイム車見ましょうか。誰もタイムしない。メンタル来るかどうかだな。お願いします。しおりちゃん、まちちゃん、キリル、ぜんざい、さいが来ないか。ここで休むかな。一応まちちゃん来てるけど悩むとこだな。ここで休むを使うか。でも次使うのがベストっちゃベストか。そうだね、次が良さそう。ラッキーボーイ、なるほど。いやーでもここか。冷静に、冷静になれ。もっと強い練習来そうだよね。キユさんとか結構ポイントやばかったし。あー次な気がすんな。次が開けよっか。オッケー。さて残り6ターン取りまくるよ。前座いい、しおりちゃん来てくれた。走塁、筋力、打撃、あーそこ義勇さん欲しかったな。そこは義勇さん欲しかったな。まあ結局守備ことになりそうっすね。これはからのメンタル、おおいいね。走塁、筋力、筋力も強いけど、これはメンタルかな。多分カンストなんでうまくさばきたいな。チャンス、うまくいけんか。どうしても7余りになっちゃうね。他必須系は帳尻合わせからか。でもこれも結局7余りなんだよな。窮地でも取るか。 OK、 あ、感想じゃなかったね。これ結局万能パトリック余りそうだな、バランス的に。さあ残り4ターン。うわそれはもう義勇さんに引き継いだって感じだね。
引き継ぎ練習どうだ、守備、肩、走塁、筋力、打撃、いやー弱いなそれは。それ出たー、この闘争の抽選されるキャラが弱いパターンね。一番強いの才がこれ。いやーこれ歯がゆいよね、相変わらず、相変わらずこれは歯がゆいわ。まあ必須の青徳はもう取れてるので基本的には各集客で、まあ開眼しない方が伸びますからね。もっと強いやついるじゃんっていうね。お、炭治郎いいよ、義勇さんよ、義勇さんがどこにいるかこれマジで。わーいいとこだないいとこだね。それでまた義勇さんが次ソウルに来れば完璧なんだよね、バランスが勝手に整う。そうだね、で最後筋力っていう感じか理想の理想の流れですけど、あ、万能パードリンク意外にちょっと役立つかもしれない、最後の1回分の練習で。OK さあ頼むよ、筋力かソリ欲しいね。よっ、まあダメ、ソリ、おお来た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 。いやただバランス取るなら肩練習もいいな、バランス取るなら肩練習もいいな、まあ、ただ筋力ポイント、いやー厳しいか筋力ポイント結構。いやでもこの走塁練習は外せんね、これは行かざるを得ない。 OK で最後筋力でマジフィニッシュだな、最悪も海岸って感じっすね。肩上限しちゃって、あ、敏捷系はこれ何かしら取らないとダメだわ。守備移動か、これでいこう。さあ筋力ポイントお願いします。ここでバンドパドリック使って絶妙な体力調整をして、筋力びっくりしてるね、あるよ。誰、まあ肩、あ、災害行くしかないか、まちちゃんじゃない、いやしおりちゃんが来てくれれば完璧だったんだけど、あこれはもう敏捷技術海岸になりますかね。よいしょ、あでも筋力も言うてって感じか、100-100でいこうかな。うお、まあ重たいけど取るかせっかく査定は申し分ないからね。でラストエンペラーもね取らなきゃいけないんで、まあ、こんな感じかな。うん、敏捷もう一回開眼するかもしれません、行こう。さあ終わりました、まあ最後ちょっと取りこぼしありましたけども、まあ、まとまった方かな、久々の闘争にしては良かったんじゃないかな。あ、ネット打ちもあるじゃん、忘れてた。でここでラストエンペラーどんくらい経験できるかっていうところですよね。どうだ、 32,252 点となりました。まあ天丸なんでどこまでいくかな、査定振っていきたいと思います。はい、ということで査定振り終わりました、こんな感じですね。6上限のミート、パワー、走力、守備、補給106で、高校筋力のハゲタカ以外は全て取ることができました。海岸が独身術と牛若丸っていうね、あの経験点はね、必要経験点はやばいんですけども、査定はぶっ壊れというものね、取ることができました。で各集客合わせて、57かなって感じになりました。全然査定読めないですね、どうだろう、よっ、P2 でしたね。
はい、ということで、まあ、初仕様は P2 ということでね、まあ、天丸もあったんですけども、まあ、どうだろうな、まあ、タックの引きと転校生の引きが、まあ、そこまでだったんで、まあ、この結果だったって感じかな。うん、まあ、逃走で使うのもね、全然ありかと思いますが、まあ、やはりね、活躍の、まあ、舞台はね、本場はエジプトなんじゃないかなっていうのはね、まあ、この逃走サクセス見ていただければお分かりいただけたんじゃないかなと思っております。はい、まあ非常に久々に逃走できてね、まあなんだろう初心に戻ったね感じでできたんでね、非常に楽しくプレイすることができました。うん、まあこのしおりちゃんが打撃か走塁のキャラだったらね、逃走適性は抜群だったと思うんですけどね、まあ、ここ絶妙にね、まあ、ずらしてきた感じはありますね。はい、ただ普通に筋力練習改革持ってるんでね、逃走でも、まあ、そこそこの選手は作れますよということですね。次回はですね、まあ、追いガチャ後になりますんで、まあ、エジプト高校のね、キャラデキパワーも上がってると思いますんで、エジプトでね、ガンガンしおりちゃん使っていきたいなというふうに思っております。はい、目指せ PD 野手といった感じでね、今回の動画終わりたいと思います。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。では失礼します。 See you.